皆さんどんどんなさってください。千雨緑に潤う松開国、私が死んだら、はい、死んだら悲しみの鐘を鳴らすな、旗を立てるな。書物でその天心を知る、天心を研究するってことも必要ですけど、肌で感じて天心に近づくということはもっと大事かなという気がいたします。セミナーの方法を始めさせていただきます。なんて言ったらいいか、頑固っていうか、まあそういう人におじいさんは好かれで、まあ釣りのお供をしてくろ、私生活のお供をしてくろっていうことでもって、まあ10年くらい祭りのお供、私生活のお供したんだね。で、ここに今日持ってきてあるんですが、これが釣りのお供をした天心先生から来た手紙です。内容を読むと、自我ご自愛下され候、船の中板の具合やいかがや、また新鮮の製造いかがや、ご一報下され候って入ってるんです。実際にこんなに天心さんと関わっていたっていうか、 おじいさんが、それをお孫さんなのにこれだけ継承できるっていうことはとても素晴らしいなと思いました。改めて天心さんの偉大さを知ることができました。地元にいてもなかなか普段聞けない天心先生とおじい様の素顔、素の交流を聞けてとても良かったですね。天心の勉強をもっとたくさんしたいと思いました。天心さんとこう地元の方たちってこう密接にね、深いつながりがあったり、奥さんとのこう話なんかも聞けて、とってもなんか初めてのことだったので、とても楽しく聞けたのが良かったかなと思って、あまり堅苦しくなく、もう笑いながら聞けて、とっても楽しかったです。常癖、その一番大事なこと、漁師も商人になんできれダメだぞと、これ聞いてませんでした、親父に。